プチステージは楽しんでいただけてますか？ありがとうございます。では今日は昨日に引き続きプチトークショーを始めたいと思います。ではメンバーの皆さん揃ってますね。はい、では今日のお題はチアドラゴンズの中で自分の妹お姉ちゃんにしたいメンバーは誰かです。誰かです。じゃあ一番向こうのマサさんからいきましょう。はい、ではマホさんお願いします。皆さんこんにちは、チアドラゴンズ2015の若泉マホです。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ順番に自己紹介していきましょう。はい、はい、皆さんこんにちは、2年目の新井夏実です。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、2年目の向井早苗です。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、2年目の滝田美優です。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは、2年目の石田恵奈です。よろしくお願いします。すいませんね、マイクをちょっと遠くなっちゃったんですけど、はい、では真央さんから、はい、発表していただきましょうか。はい、お願いします。はい、私が、妹にしたいメンバーは、はい、いや、じゃあ、ナズリじゃない、あれでもない、あ、そんなでもない、妹は、はい、あかりです。あかりです。はい、なんか1年目のあかりかな。1年目のあかりです。じゃあ、あかりちゃん、ちょっと出てきてもらおうかな。はい、あかり、妹にしたいなと思った理由は、はい、あかりぱっと見ね、おっとりそう、なんかそうだね、おっとり見えるんですけど、ふんわりした人間なんですけど、とってもリアクションが大きくて、すごい面白い子なんですよ。突然とか言ったり、リアクション芸がすごい面白くて、なんか、ね、妹にしたら毎日楽しそうだなと思って、楽しそうだよね。はい、あかりがいいなと思いました。どうですか、このマホとあかりのコンビ、どうですか、姉妹に見えますか。お願いします。はい、私が妹にしたいメンバーは妹、はい、ゆいちゃんです。ゆいちゃん、ゆいちゃん出てきて。ゆいちゃんです。ゆいちゃんです。ゆいちゃんの理由は何かな。ゆいちゃんの、ゆいちゃんの、あの、私実際妹なんですけど、そうか、お姉ちゃんがいて、お姉ちゃんがいて、そうだね、お姉ちゃんもすごく頼るタイプなんですよね。あ、そうなんだ。ゆいはすごく私を頼ってくれるかなと思って。あれなら、そうだよね、はい、妹にね、頼られたいでしょ、はい、かわいいね、かわいい。どうですか、この夏里とゆいのコンビは。おぉ、ゆいの方が身長高い、あ、妹の方が身長高いで、あれ、あれ、あれ、頑張って、背筋の、あのね、伸ばしてますけど。はい、では、ありがとうございます。はい、では、さなえちゃん、行ってみましょうか。はい、私がお姉ちゃんにしたい人は、お姉ちゃん、さなえはお姉ちゃん、はい、お姉ちゃん、お姉ちゃん、すごい、すごいことになってる。みゆさんでーす。みゆさんでーす。はい、なんで、なんでみゆなの。あの、みゆさんの妹さんにすごい似てるって言われるんですよ。顔が、顔が、はい、それで、そうなんだ。すごいみゆさんいつも優しくしてくれて、かわいい。移動するときとかも、さなち行くよって連れてってくれるので、頼れる。ありがとうございます、ね、はい、仲良く、これからも仲良くお願いします。はい、はい、ではみゆ行ってみましょうか。はい、私は妹にするなら、はい、妹、みゆは妹らしい。妹にするならさなしです。あれ、お互い一緒、はい、一緒だ ね、 ね、すごい思い合ってるね、二人とも両思いだね。はい、兄弟です。なんでさなえなの。みゆは、さなえも言ったように本当に私の妹が話に似ているので。やっぱ似てるんじゃん。すごい顔がそっくりで、顔そっくり、見てみたいね、みゆの妹。すごい似てるので、ね、愛着が湧いちゃって、すごい仲良しだもんね、みゆ。すごい仲良しなんですよ。なんか髪の毛も巻いてあげたりとか、ね、お出かけもするんだよね。お出かけも一緒にします。すごい仲がいいんですよ、両思いですね。ありがとうございます。はい、ではレナ行ってみましょう。はい、私が兄弟にするなら、はい、双子で、おひかさんです。いや、私です。いや、
皆さんお楽しみにください。次のお題も、次のお題何かな、またみんな考えてね、お願いします。